球です。鹿児島はアウェー戦で失点がわずかに5ということで、その堅い守備が持ち味だったんですが、さあ中川、最後富樫、富樫のシュート、東の今シーズン14点目で琉球が後半の38分に3点目を奪いました。枝元から中川、最後富樫の右足、見事に鹿児島のゴールに突き刺さりました。後半の38分、この富樫勇太の今季14点目のゴールで琉球がダメを